皆さんおはようございます。シンガポール人の J です。Hi guys, this is J here。 4月2週目の金曜日にはグッドフライデーというシンガポールの祝日があります。今回の動画ではグッドフライデーと3つの事柄との関係を説明しながらこの祝日を紹介したいと思います。ちなみに私の後ろにあるのは Cathedral of the Good Shepherd というシンガポールで最も古いカトリック教会です。それでは最初の言葉はこちらです。最後の晩餐。こちらはルネサンス期を代表する有名なイタリアの芸術家レオナルド・ダ・ヴィンチの名作です。書いたのはイエス・キリストと12名の使徒による最後の晩餐を題材したシーンです。特にキリストが12使徒の中の1人が私を裏切ると予言した時の情景が描かれています。その後ユダという12使徒の1人の裏切りによりイエスが捕獲、裁判、そして卓刑されました。最後の晩餐とグッドフライデーとの関係は、最後の晩餐が行われたのは木曜日と言われ、イエスが卓刑されたのはその次の日金曜日だそうです。なのでキリスト教徒はその木曜日を聖木曜日として祝います。グッドフライデーはその次の日の金曜日です。最後の晩餐が行われたのは木曜日、グッドフライデーはその次の日の金曜日です。次の言葉はこちらです。断食。キリスト教の福音書の説によると、聖木曜日の次の日にイエスは十字架にかけられて亡くなりました。イエスの受難と死を記念するため、その日に断食するキリスト教徒が多いです。断食の定義は教派によって異なります。例えばブラックファストでは水を少量だけ飲むことと、日が沈んだ後の一食以外日中に断食することは8世紀までよくキリスト教徒が行われた断食習慣です。そして世界最大のキリスト教会であるカトリック教会では1日に十分な食事1回と少量の食事2回で高温動物の肉、例えば鶏肉、牛肉、豚肉などの摂取を避ける習慣がよくあります。断食とグッドフライデーとの関係は、断食はグッドフライデーで行われる儀式の一つであります。他の祝日に断食するキリスト教徒もいますが、グッドフライデーはイエスの受難と死を記念する日なので、クリスマス並みまたはクリスマスより重要という教徒もいます。ちなみにグッドフライデーは日本語で聖金曜日または受難日とも呼ばれているそうです。断食はグッドフライデーで行われる儀式の一つであります。最後の言葉はこちらです。イースター。日本ではイースターといえば卵とウサギという一般的なイメージがあるかもしれないんですね。欧米国ではそのイースターエッグを飾ったり隠して一緒に探したり転がしたりしますし、子供たちは前夜に置かれたバスケットにこっそり訪れたイースターバニーが大量のお菓子を残したことに喜んだりします。こちらは私の家の近くにあるスーパーのイースターコーナーです。こういう卵と関係する飾り、ひよっこのライトとか、そしてイースターバスケットも売ってますね。うさぎの飾りもあります。人参も。イースターとグッドフライデーとの関係は、イエスが亡くなった3日目に復活したとの説があります。イエスが亡くなった日を記念するのはグッドフライデーです。そして亡くなった3日目に復活したことを記念するのは実はイースターサンデーです。なのでその復活を記念するイースターに多産を代表するウサギと生命や誕生を象徴する卵などのものでこの祝日を祝うとのことです。ちなみに日本語ではイースターは復活祭とも呼ばれているそうです。イエスが亡くなった3日目に復活したとの説があります。以上3つの事柄とグッドフライデーとの関係を説明しながらこの祝日を少し紹介してみました。しかしもう一つの質問が残るかもしれないですね。グッドフライデーは
イエスの死を記念する祝日なので、なんでこの金曜日はグッドと呼ばれているのとの質問ですね。実は昔グッドという英語の言葉は神聖なとの意味がありましたが、その意味は廃れましたので、現代ではあんまり使われていないんですね。なのでグッドフライデーは聖なる金曜日という意味の祝日です。以上、グッドフライデーという祝日を簡単に説明してみた動画でした。この動画もし面白かったらぜひ高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたね。ハッピーイースター。この動画面白かったらぜひ高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。